どうも、シンガーソングライターの関口ゆきです。なんか元気ないね、もう一回ね。どうも、シンガーソングライターの関口ゆきです。本日だってもうぐちゃぐちゃです。本日も、おうちで弾き語り、遊びにいらしてくださってどうもありがとうございます。はい。今日はですね、衝動という曲を歌いますね。衝動。リクエスト頂戴いたしましてありがとうございます。人は誰も心に魔物を飼っている。その魔物が暴れ出したとき、人は己をさらけ出す。音楽評論家の富澤一世先生が、この衝動という曲が収録されておるアルバム、衝動魔物が暴れ出すときのために書いてくださった言葉です。あなたは心にどんな魔物を飼っていますか？衝動。今そちらに向かっています。隣で眠ってる可愛い人にあなた一体私のことなんて紹介してくれるんでしょうか。人は突然全てのことを裏切りたくなるものですね。壊れないようにと守ってばかりの愛ならいっそ壊してしまえ。今夜嵐が私の中に衝動といい名の魔物を生んだ。今そちらに向かっていますぐ隣で眠ってる可愛い人にあなた一体私のことをなんて紹介してくれるんでしょう。それではまた元気でお目にかかりましょうね。チャンネル登録もどうぞよろしくお願い申し上げます。それではごきげんよう。関口ゆきでした。